会にセミナーに参加したんですけど、これを僕が手書きチラシで勉強したやつを作って、ちょっとコンビニに行ったらコンビニコピーの用紙がなくて仕方なく会場である労政会館ですけど、そこに行ってコピーを事務の方にお願いしたんですけどね、この紙を、コピーしながらこっそり見られてまして、でうちにハトムギ作ってるんで「ハトムギ茶ありますか?」っていうことで、そこでたまたま事務の方に、昨日ハトムギがこの1枚のチラシで売ることができました。でこの紙は皆さんに配ったんですけど、ちょっとすいません、今日はコピーがしてなくてしますね。また次回ね、配らせていただきますけども、そんなことがあって、この1枚でハトムギが売れました。